こんにちは、緑川です。今日は久々の購入品紹介です。よろしくお願いします。今日はね、なんと、はい、ラスベガスから買ってきていただいた毛糸です。はい、今日はね、私のお友達ビーズ作家の千葉信代ちゃんが、ご用事で、こちらにね、帰国中なんですけれども、今日ね会って、買っていただいた毛糸をね、無事に受け取りましたので、今日はねそれをご紹介していこうと思います。そして一番最初にこちら3つなんですけど、これはね、彼女が私にプレゼント、可愛かったのでと言ってプレゼントに、はい、買ってくださったものになるんですけど、こちらね DMC の毛糸で、こうやって帽子を作るんですけど、ここにねつけるためのぬいぐるみが最初からついてるんですよね。はい一体どうなっているのかなっていう感じなんですけれども、ここに制作のお見本があって、多分ね開けると後ろにね文字が見えますので、ここにねこの帽子の編み方が、はい、載っていると思います。こんな風になってるのをね、私初めてね見ました。すっごいね可愛いですね。はい、TMC のリリトッパーズと書いてあるんですが、何かのキャラクターだと思います。私ちょっとねわからないんですけれども、すっごい可愛いぬいぐるみがついていますね。はい、こちらは70g、そして 105m、 そして素材はねアクリル 100% になっていますね。はい、かぎ針の号数はちょっとわからないんですが、棒針だと 5mm というふうにね書いてあります。もうねこの色すっごい可愛いですよね。ピンクとブルーとグリー、私の大好きな組み合わせです、はい、すっごいね可愛いので、はい、こちらでね、こちら棒針で輪針で編むような絵が描いてあるんですけれども、輪針持ってるんですけど、ずいぶん長らく編んでないなと思うので、はい、どうしようかなと思っているところです。そしてねもう一色、はい、こちらワンちゃんですね。これあれかな、フレンチブルドッグっぽいんですけど、この色もまたねトリコロールですっごい可愛いです。これもこのねワンちゃんがつけれるように、こういうね帽子になりますよという見本がここにね出ています。こちらもね同じ 70g、 105m で、アクリル100になっています。棒針で編むとこういう模様になるということなので、かぎ針でね編むとどうなるのかなっていうのもあって、2個ありますので、もしかしたら1つは棒針、1つはかぎ針で編んでみるっていうのもね面白いかなと思います。このねこれがどうなってるのかちょっとねわからないんですけれども、帽子の上にねつけると、はい、お子さん用ですけれども、すっごいね可愛いですよね。はい、ぜひねこれね作りたいと思います。こちらね1個ずつねお土産に買ってきてくださいました。のぶちゃんありがとう。それからこちらですね、こちらもお土産に買ってきてくださいました。レッドハートのスクラビーと書いてありますね。はい、なんかねかぎ針の水晶が 5.5 ミリになってますから、9号ぐらいですね。85g 入りで 71m なんですけれども、結構ねずっしりするんですよね。ずっしり、はい、ちょっとね面白いですよね。もじゃもじゃってなってて、これね多分アクリルたわしとかにいいよっていうことなのかなとも思いますが、ちょっとね出してみます。かぎ針は、はい、5.5 ミリ9号ですね。かわいい。なんか確かにね、キッチングッズに良さそうですし、コースターとかでも良さそうですね。なんかシャリ感があって、素材は何だろう。はい、こちらのね、素材は 100% ポリエステルと書いてありますね。はい。このような感じで、はい、太さがね、4番になっています。こっちはね、太さは書いてなかったですね。はい。で、これね、シャリ感があってね、すっごい可愛いですね。オレンジとグリーンと、あとね、薄い、これはね、白ではなくて薄いね、なんかクリーム色みたいな感じなんですけど、シャリ感がありますね。はい。
中にねやっぱりレシピがありますね。アメリカの糸は割とこうやって中にねレシピが書いてあることがありますね。この写真のものがはいここにね日本と違ってね文字でレシピが書いてあります。はい、なかなかね解読難しいですけれども、これでね何かねこのゴミ本のようなものもね編んでみたいなと思います。すごくね重い、結構重いですね、一玉の分量が。はい、 70g、85g、 85g ってダイソーさんのアクリルとかが、60とか40なので、それに比べるとね小さくてずっしりとした感じです。こちらね一玉プレゼントにいただきました、ありがとうございます。そして次がはい現場に行った、のぶちゃんからはい写メ送っていただいて買ったものなんですが、こちらね前の時にもねこれを一玉ね実はね彼女が選んで買ってきてくれていました。で一玉で何を編むかちょっと迷っていたんですけれども、これがねまだマイケルズ、はい向こうのね手芸店のマイケルズにまだね売っているということがサイトで分かったので、もしあったらと頼んでいたんですが、これ同じものがあってね今回4玉買っていただきました。すっごいね綺麗な虹色です。はい、で今回ね追加で4玉買ってきていただいて合計5玉になったので、これでね長袖のカーディガンやセーターがね編めることになります。レッドハートのアンフォゲッタブル、そしてかぎ針の水晶が 6mm、 100g、 246m で、こちらはねメイドインターキーですね。やっぱりね柔らかいなと思うとはねドルコ製が多いかなと思います。太さが4番で、かぎ針の水晶が 6mm なので、10号になりますね。ここに書いてありますね、10号です。はい、これはね素材は 100% アクリル、とっても柔らかいですね。はい、これね編んだお見本なんですけれども、すごいねパステル調のレインボーなんですね。はい、これでね何かセーターかカーディガンをね秋が来る前にね編んでみたいなと思っています。こちらね4玉、246m が5玉になって、はい 1000m 超えたので結構ボリューミーなねカーディガンかセーターを編もうと思います。そしてこちらのねお値段なんですけど、アンフォゲッタブルは1玉が 5.99 ドル、なのでまあ6ドル、6ドルとしてまあ100円から110円としてまあ660円ぐらい、一玉がね。それで修正がね少しかかるので、はい700円ぐらいかなという計算になるかなと思います。一玉ね、はい 100g 入ってますね。はい、はい、それからこちらははい、ライオンブランドさんのランドスケープという毛糸なんですが、これも実はね前回の時に一玉買ってきていただいてたんですね。彼女が選んでくれたんですけれども、これも一つだったので、これももしねまだ売ってたら欲しいなと言っていたら、これもねあったということで、またこちらもね4玉ね買ってきていただきましたので、こちらも合計5玉になりました。はい、すごいね嬉しいです。こちらはライオンブランドさんのランドスケープという系統になります。そして太さが4番ですね。それからかぎ針の水晶は 6.5mm なので 10.5 号が水晶になっています。結構ね太めですね、ふわっとしたモヘア調の糸で、こちらと先ほどのねアンフォゲッタブルと似ているんですが、こちらの方がね細いです。はい、ホビーさんのマナーローラに近いのはこちらですね。こちらの方が結構ね太いかなという印象です。すごいね綺麗なんですね、見てくださいこの綺麗なレインボー。こちらとはねまた全然色調がね違います。もう鮮やかなレインボーです。はい、黄色、オレンジ、紫、ブルー、ピンク、赤、もうね全部の色が、グリーンもあるし全部の色が入ってる感じで、すっごいね素敵かなと思います。何かねこれストールみたいなのも可愛いかなと思っています。それから量なんですけれども、量、はい、こちらも 100g 入りで 134m ですね。こっちが同じ 100g で 246m、 こっちは、
34m なので、かなりねこちらが太さがあるということになります。こちらもねメイドインターキーと書いてあって、やっぱりこちらもねトルコ製でアクリル 100% で、これもふわふわってなっています。もうねこの色すっごい可愛いですよね。このピンクからオレンジとか、はい、黄色から紫に変わりという感じで、こうもうねなんて言うんだろう、この系統を考えた人すごいなとね本当に思うことばかりですね。はい、こういう組み合わせを考える人はすごいなと思います。色がねすっごい綺麗です。この鮮やかな毛糸で、はい、何を作るかね、ちょっともうちょっと今夜ね興奮して眠れないかもしれないです。はい、そして次に同じランドスケープで新しくね別の色味を買ってきていただきました。こちらです、見本がねこれです。でこちらは少しねなんていうのかな、ダークめの色調なんですけれども、赤、紫、ブルー、グリーンなんですね。はい、イエローが入ってない感じです。先ほどのはねイエローが入ってたんですけど、こちらは赤、紫、グリーン、ブルー、もうねこちらもふわふわです。これとこれはね同じ種類なので太さも一緒なんですけれども、ちょっとねこれとこれ開けてみます。こんな感じですね。柔らかくて柔らかくて、大ずりしてもね幸せです。はい、こっちもね開けてみますね。うわ、すっごいこの色ね、こんな系統があるんですね。もうね本当に他で見たことがないこの美しさ。これねやっぱりこれストールとかショールにしたらねすごく素敵かなと思います。ブランケットでもいいですね。小玉もあるので、はい、できそうな気がいたします。でね、こちらは少しねシックです。同じランドスケープですけれども、赤、紫、はい、黄色いオレンジがない分ね深みのあるお色なので、これは私セーターでもいいかなと思っています。こちらも小玉買ってきていただきました。なんかあの南の国のなんだろう、オウムとかインコみたいな、もしくは蝶々みたいな、そういうね極彩色ですね。すっごい可愛いです。もうね楽しみで楽しみで仕方がありません。ちょっとね入らなくなったので後でねゆっくりしまおうと思います。ね、この毛糸もうね今からすぐにでもね編みたい感じです。まだねあります。あ、そしてねお値段ね伝えるの忘れてました。こちらランドスケープは 6.99 ドルなので約7ドル、はい、約7ドルですね。で約7ドルは高くしても770円ぐらいと、消費税あのネバダ州の州税があるので一玉ね800円ぐらいの感じになります。はい、そしてこちらのコットン、ヒップスターコットンプレミアと書いてあって、これはねお値段がもう印刷してありますね。珍しいですね。はい、7.99 ドルが定価です。はい、これにプラスネバダ州の州税が、はい、かかるというふうに聞きました。ヒップスターコットン 210m で 100g 100% コットンです。はい、すっごい可愛いですよね。もうねコットンでこういうねグラデーション本当にね欲しかったんですよね。あのロングピッチのこういうコットンってあんまり見ないですよね。 100% コットンです。そして太さもね、すごいねしっかりめです。オレンジ、ピンク、クリーム色、それからラベンダーの濃淡のような感じですね。スミレ色の薄いような色で、これ可愛いです。こういう感じです。はい。こちらがね、210m100g100% コットン、太さが3、はい、アイブト程度という感じですね。かぎ針の水晶が 4mm6号になっています。はい、あのキャンドゥさんのコットングロスとかよりも少し太いぐらいの感じですね。私これね6号じゃなくて多分8号で編むかなという感じです。はい、でねこちらをね3玉買ってきていただきました。3玉、210m が3玉なので、袖が短めの
トップスは1着ね編めそうかなと思います。はい、なんかコットンの方が1ドル高いんですよね。一番最初のこれが 5.99 ドル、そしてこれとこれが 6.99 ドル、そしてこれが 7.99 ドルということで1ドルずつね値段が上がっております。これが今のところ一番高いお値段ですね。はい、約800〜900円ぐらいですかね。はい、そしてこちらお色違いです。ブルー系、これもまたねすごい素敵なんです。ブルー、グリーン、紫という感じで、はい、このね紫もに同じかなと思ったらね微妙にね違うんですよね。こちらの紫とすっごいね夏らしいコットンです。これねしっかりしてるんですね、よりとかもね。こちらもちょっとね開けてみます。こんな感じです。すごいねロングピッチだなと思います。なんかこれでストールでも夏のストールとか夏のブランケットも可愛いかなと思いますね。はい、この色だとねあのシェルステッチとかのブランケットもね良さそうですね。すごい色がね可愛いです。のぶちゃんね色選びのセンスがいいから本当にね私の好きなのをね買ってきてくださって本当に嬉しいです。はい、こちらもね3個です。はい、ピンク系3個、ブルー系3個買ってきていただきました。それから大好きなキャロンです。はい、こちらねあの在庫が1個だったそうなんですよね。でキャロンのコットンケークスを買ってきていただきました。はい、でなんかねよくわからなんか限定と書いてあります。はい、何の限定かよくわからないんですけれどもリミテッドタイムオンリーと書いてあります。はい、そして一玉でこのストールができますよということで中にこのストールの作り方の説明の、はい、あ絵もねついてますね。はい、説明がついています。そしてこちらはねコットンなんですよ。はい、コットン太さが4番なのでまああの波太から合太ぐらいという感じです。水晶のかぎ針が5ミリ8号ですね。コットンが60、アクリルが40になっていますので、まあ一年中着れる素材かなと思います。でこれあのそっくりな感じので以前ねひらひら袖とか、編んでますね。ひらひら袖のサマーセーターとあと最近オフショルダーのね可愛いパステル調のセーター、はい、それと同じような感じです。オレンジとねこれがねなんて言うんだろう、紫とグレーが混じったようなすっごいねなんか全体的にミルキーな感じです。すっごい柔らかい色ですね。そしてこちらは 250g で 485m あるので三角ストールだと、小ぶりそんなに大判ではないですけれども三角ストールが1枚ね編めるぐらいかなと思います。はい、でもどうだろうこれだと半袖のセーター編めるかな、どうだろうちょっとね編んでみないと、はい、何とも言えないですけど編めるといいなという感じですね。これは1個しかなかったということで、はい、すごいね可愛い色です。そしてそしてはい、こちらがね最後の毛糸です。こちらもキャロンケークなんですがこちらね3玉買ってきていただきました。このかわいいねもこもこな感じです。こちらはねキャロンのリップルケークス、なみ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 という意味ですね。はい、でこちらはねお値段がね定価がね、あそうだこっちねこれのお値段はねあこれね 5.99 ドルですね。お値段が値下がりしていたそうです。本当は 9.99 ドルぐらいする、10ドルぐらいするものが6ドルぐらいで、はい、5.99 ドルになっていて、こちらもね同じで 9.99 ドルなんですが、
レジで 5.99 ドルで買えたということで、およそね半分近くのお値段で買えたということになります。およそ6ドルなので修正入れると700円ぐらいですね、1玉ね。はい、でこちらはね、このストールが2つでできますよということで、こちらも後ろに、はい、作り説明、あ、破っちゃった、説明のね、はい、絵が書いてありますね。はい、破っちゃいました。そしてこちら3号ですね、少し細めですね。はい、細めです。そしてかぎ針が4ミリ6号になっています。240m で 449m、 あ、細い分ねすごく長いですね。はい、でこちらはコットンが100、ちょっと開けてみます、どうなってるのか。ちょっと破っちゃったんですけれども、嬉しくてね破っちゃいましたね。はい、なんかね、はい、こうやって海外の糸って絵があって玉数が書いてあって、後ろにこうやって作り方の文章の説明と作り図もね簡単に書いてあります。はい、これね編んでみようかなと思いますね。でも2個ですね、私3玉買っていただいたので、そうですね、3玉もあるんだったら何かね服を作りたいと思いますが、こちら1玉が240g あるので3玉分のウェアどうだろう。はい、ちょっとね考えてみようと思います。で糸はねこういう感じ、コットン100でこう一つのなみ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 ってよりがすごいかかっていて、いろんな色がね混じっています。すっごいね可愛いです。もうね見たことないっていう感じです。今ねちょっとグリーンのところが出てきてますが、からし色っぽいところ、マスタードっぽいところ、なんかわさびっぽいところとか、そんな感じでグリーンと黄色ですね、爽やかな黄色の色調になっています。はい、という感じで、はい、たくさんねこれをわざわざラスベガスのマイケルズで買って、はい、持ってきていただきました。はい、今日はねアトリエに来ていただきました。本当にのぶちゃんありがとうございます。たくさんね買ってきてくださいましたね。私はね、まずはねコットンの糸からね作品にしていきたいなと思っております。はい、でまあマイケルズはネットサイトはございますけれども、インターナショナルの配送はねしていないようなんですよね。で国内の配送やピックアップの販売しかねされてないようなので、ネットで見て眺めて他のお店で買うというような感じにはなるのかなと思います、まあね、こちらのライオンブランドさんだったらライオンブランドさんのサイトに行くとか、そういう感じになりますね。キャロンケークだったらライアンスピレーションズのサイトに行くとかいう、そういう感じで見てみるということにもなるかなと思います。という感じで一生懸命ね今日ね昼間も一生懸命喋ってきて、今もねちょっと息切れしつつ一生懸命ね喋ってみました。はい、でね日本でね買うことが難しい毛糸ですけれども、はい、こういう鮮やかな色をね楽しみながらね編み物をしていきたいなと思っております。今日の購入品紹介は以上でございます。本日もご視聴くださいまして本当にありがとうございます。はい、またねこれから作る作品も楽しみにお待ちいただければと思います。本日のご視聴ありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。緑川でした。